いい感じかなって感じ。このね、角もね、まあまあいいかなって感じですね。あ、楽。フリパワーめっちゃ楽っすよ。もうフリパワー入れてたらもうかなり楽。今5速で走ってるんですけど、ほぼね1速2速で走ってたのにですよね。あんまり上げると重くて走んないっていうか、いや楽楽。7速なんてまず入れたことなかったからね。7速入れちゃうとちょっと重いかな、僕の足には。運動不足の足にはちょっと重いですね。いやーでもいいね、気持ちいいですね。多摩川、今日土曜日なんでね、人がちょっと多いけど、まあ一応マスクっていうかね、スポーツマスクみたいなやつつけて。さてどうやって行こうかな。このまますぐ行っちゃっても面白くないから降りていこうか。全然余裕で降りて。結構ね、ブレーキかけないとやっぱ怖いけど、全然余裕ですね。そう、結構滑る。ただ舗装路の安定感はもう抜群だけど、抜群っていうかもう重いぐらいだけど、結構ね、なんていうか、アルダロ面でもそんなに苦にならないかな。この辺からちょっと中入っていこうか。ちょっとアルタの辺は結構きつい。帰りはね、川沿いにちょっと走っていこうかなと思ってるんですけど、川沿いね、結構入れるところと入れないところがあって、でなかなかね、全て川沿いってのは結構きついんですよね。させないとこれちょっと緩いんですよね。モニターの乗せるにはちょうどいいんだけど、ちょうど二子玉川のあたりですね。この辺も釣りやったけどね、今やってる人いるけど、なんか何やってんだろう。はい、立ち入り禁止になってるね。なんか池も
泥が溜まって、泥っていうか土っていうかなんか、うん、よくわかんないですけど、魚がいないね。魚いるけどちっちゃいのしかいないね。なんだろうな、山辺かウグイかってところ辺のやつが結構いますね。山辺ね、山辺だとね、もっと上の方になっちゃうけど。一気に来た感じなんですけど、全然つからないですね。全然つからないですね。真ん中辺ぐらいに少し大きめのやつが、濃いかな。いることはいるね。まあこれなんか水抜いてるみたいですからね、たまに。で今ほとんどっていうか反対側、このこっち側の奥のエリアっていうのかな、この辺はちょっともう全体的に入れないですね今。この辺はちょっと浅いね。この橋で渡れるかな。またサンタさんがいるね、今年も。去年だったかな、サンタさんがね、川から流れてきたの。友人と見かけた。なんかイベントかなんかやってたのかな。田園都市線が。あー、やっぱ竿持ってくれよかったな。今日完全になんかサイクリングってイメージだったから、こういうとこ見ちゃうとちょっとやりたくなるよね、本当。冗談抜きで。今日ぐらいあったかい昼間だとね、あの日が出てる時ね、結構もうちょっと動くとあったかい、暑いぐらいだけど、日が落ちちゃうと一気に気温が下がるからね。ちょっとでも楽しよう。芝生の方がまだ走りやすい。ちょっと気になったところがあるとね、すぐやりたくなっちゃうね。おりゃ。ああ、ちょっと入れないかな。下がなければ、これも下はちょっとテトラ地帯みたいな感じですね。なんか飲み物買ってくれよかったな。なんかこういうとこに、なんかドリンクホルダーみたいなのあるといいんでしょうね。よくつけてるじゃないですか、ツーリングとかされる方とかね。ツーリングって言わないの、なんていうの。自転車の場合はなんていうの、よくわかんないけど、バイクだとツーリングって言うよね。何気にね、凹凸があるっていうのかな。バイクとかだったら楽でいいかもしれないけど、さすがに自転車となるとね、
結構大変だね。あ、やっぱこれ以上いけないんだ。なんかところどころ入れるとこあるんですけど、ここもなんか入っていけそうだ。行く？ちょっと川沿い行っちゃおうか。この先なんかちょっとあれだからね、厳しいかな。おおブレーキがうるせえブレーキこれなんか調節しないといけないですよね。油抜きとかちょっとその辺 やり方わかんないけど、どうしようか。とりあえず行ってみようか。あ、いけた。あ、抜けた抜けた。よっしゃー。ああ、はいはい。なんか前ブルーインパルス取りに来た時に確かこの辺まで来たような気がする。あ、釣り人いるな。なんかついてそうだよね、その石とかね。石なのかゴミなのかちょっとわかんないけど。まあ、やって向こうのテトラのとこかな。ちょっと浅いしな。もうバスの話ですけどね、うん、っていうイメージはありますね。ちょっと浅すぎる気がする。まあ、いるかもしれないけど。よし、結構厳しいや石だこれ。バキバキって、これ道選択間違いだね。行けるか。まあ行けるとこまで行ってみよう。バキバキ行ってるね。ちょっと釣り人がいたんでちょっと邪魔にならないように避けてますけど、疲れた。腕がめっちゃ疲れる。振動がやっぱね、あのサスペンションがないじゃないですか。前後ともタイヤだけのクッションで結構走ってるから、あサスペンション、オイルサスペンション、オイルショックかとかバネとかあればね、多少はいいんでしょうけど、直で来るから結構厳しい。水の中も走っちゃってるギリギリ水の中みたい、怖くて入れない普通の靴で来ちゃったからね。もうなんか犬の足跡がある。散歩か、散歩なのか野犬なのか。野犬がいるとは思えないけど、あ、砂地が重い。あ、小さい魚いますね。映ってないだろうけど、疲れた。そろそろ平坦な道に戻りたい。これ砂浜走れるクルーザーっていうけどどうなのかな、走りやすいのかな。これやたら粘るんですけどね。
よいしょ。めっちゃ疲れた。今日朝飯食ってないかな。もう昼なんだけどね。よいしょ。なんか進みがやけに悪いぞ。なんか拾ったか。そういうわけでもないか。疲れた。よいしょ。しかもね、暑いんですよね。マスクとかしてるし、なんか結構ね厚着してきちゃって。久しぶりに乗ったね、こんなに。なんか急に重くなったけど、なんでだろうね。体力的なもんかな。きつい。なんだろう、ギアが擦れたかな。で、今どれぐらいだろう、結構の20分、30分ぐらい乗りましたけど、あまりこう痛くならないですね、お尻ね。全然アクロだったじゃないですか、半分ぐらい、半分ぐらいアクロで、お尻が痛いかって言ったら、お尻は痛くないです。ただやっぱね、あの クッションがいいせいか、こういうデコボコの道走ってても、まあもちろん体の心臓は伝わるんですけど、おそらくもうちょっとあのクッション性のないスポーツタイプのやつだと結構しんどくのかなと思いますけどね。にしてもこれ出口がわかんない。行き過ぎちゃったかな。なんかすげえブレーキが効きまくってる気がする。リアブレーキがおかしいな。ここに来て登れきついな。さーって帰るか。今ね、階段を登って撮影して、自転車下に置きっぱなしだったら、あの階段降りようとしたらね、やばかった。ちょっとなんか崩れ落ちそうなぐらい。いかに運動不足かっていうのがね、今回ちょっと分かりましたね。いやー、やばいな。ということで戻ってきたんで、またね
なんかちょっと変えました的なことがあればやっていきたいと思います。では疲れた